がテイクアウトになってますので、ゆっくり来てください。すいません。そうなるかもしれません。深めにちょっとパイプ入れてもらった方がいい。はい、メリークリスマス。ありがとう。はい。メリークリスマス。風邪をひかないように気をつけてくださいね。はい、お父さんお母さんと言うこと聞いてくださいね。可愛いね。いいな。今日のお酒は？酒飲も大きくなったりしてると思うね。何かね。よし、じゃあ。分かった。トウモロコシ。お母さんなんで？
ちょっと